藤原ランドです。おはようございます。さあ今日はですね、はい、今年もこの季節がやってきました。何ですか？嫁ランドの誕生日サプライズ企画でございます。おー、来たー。いや1年前は、はい、シャネルのお財布をそうですね、ポップコーンの機械の中に入れてサプライズプレゼントするという形でしたけれども、買い行きましたよね。はい。でまあそれをしてからこう生配信の時にちょこちょこ次はシャネルのバッグだねなんてことをね、視聴者さんがね、フジアランドのコメント欄チャット欄に入れてくださるんですけども、ふざけるなと。シャネルのバッグがいくらするか分かってんのかいう話なんですけど。買ってないんですか？今年はね、はい、シャネルのバッグではありません。あれ、今から買い行くっていうロケ？違う。よくないよくない、そんなのね。人に金を使わして なんか自分もスカッとしようみたいな。ただ、もう数ヶ月前になりますけど、はい、今年はこれが欲しい、誕生日とは言わないんですよ本人は、はい、今年はこれが欲しいなっていうね。また発信してる？ブーツがあるんですよ。ブーツ。去年のお財布高かったですけど、高かったでしょうね。そのブーツはそれを超えていくんですよ。言ってもこう1年ちょっとフジアランドも経ちまして、うん、言うたら嫁ランドとチビランドはまあノーギャラ、はい、手伝ってくれてるわけですから。確かに、うん、でね、やっぱそれぐらいちょっと高いのもそうか、何にもね現金渡せてるわけじゃないし、確かにあれだけやってくれてるし買わなきゃいけないかと思って、このチャンネル の嫁ランドの貢献度は相当高いですよ。だからね、はい、買ってきました。実はもうそのブーツを、そういうロケじゃなくて、はい、買いに行くロケではなくて、実はもうこちらあんの、はい、あ、買ってきてあるんです。マルジェラっていうブランドご存知ですか？いや、この見てる皆さんは知ってるでしょ。女性は知ってるでしょうね。見てる皆さんは知ってる。マルジェラっていうところのこれが有名なんですけど、これちょっとあれですけど、あ、映る。はい。こちらのブーツでございます。女性なら大体どれぐらい藤原ランドが頑張ったか分かっていただけるんじゃないですか。願わくば、はい、できるならば、はい、今年右来年左で買いたかったぐらいです。いやできることならば。で、あ、そんぐらい、あれ、そのぐらいお高いの、ちょっとお高いの、来た。金額なんかこう入れたりしないんですか？これやらしい話ですよ。やらしい話は僕とか視聴者さんは知りたいですよね。藤原ランドは言いたくないかもしれないけど、どうしますこれ知りたい。でもネットで調べれば、ネットで調べる言うよ。だいたいざっくりでいいんじゃないですか。ネットで調べて。え、だって待って、2桁万円。あ、2桁万円ですよ。それはそうよ。だって去年のお財布で2桁いったんだから。そうだね。これを普通にね、彼女に渡すのも考えたんですけど、うん、どうせ藤原ランド内でやっぱ渡そうっていうことを思ったわけですから、はい、じゃあちょっと面白く渡させてと。黒いブーツなんです。はい。え？はいはいはい。すね真ん中ぐらいまであるロングではないんですけど、はいはいはい、黒いブーツなんですけど、はいはいはい、それどうしたもんかなと思った時にいろいろ考えました、はいはい、いろいろ考えた時に、玉作りさんが、はい、作家の、はい、あの前嫁ランド顔にいっぱい美容針打ったんですけど、はい、ありますね、あんな感じの企画で、はい、ネトラバスティっていう企画どうですかっつって、有名店の、こう目の周りにこうダムみたいなものを作って、うんうん、そこにオイルを流し込んで目開けて、うん、こうなんて言うんですかね、うんうん、こうヒカキンさんもやってらっしゃったんですけど、うんうんうん、目をオイル漬けにして目の疲れを取るみたいな、いやー、なるほど、いいじゃないですか、のがあるんですよ、はい、あ、それいいねと。なるほど、はい、はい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 、お店に入ると、はい、まず、はい、個室に案内されまして、はいはい、その個室内に、はいはい、こちらの黒い花瓶を別で用意したんですけど、何ですかこれは。ここにですね、お花を生けておきます。あ、まあそれ印象的にいいじゃないですか、はい、はいはいはい、で、はい、そのネトラバスティをやって、はい、あ、なんかすごい目がすっきりするっていうのを、あ、はいはいはい、やってる間に僕がこの花瓶とブーツを変更しまして、ブーツからお花が出てあれ、なんか
あれ私の目が良くなったからかな、花瓶がブーツに変わってるんだけどっていう。大丈夫ですかこれ。え、俺には花瓶にしか見えないけどね、わっはっはっていう企画でございます。そんな楽しい結末になりますこれ。わかんない、あの人結構冷静ですよ。黒い花瓶が黒いブーツに変わっていたら、はい、ドッキリでございます。すごいドッキリですねこれ。成功するかわかんないよ。成功、まあ成功はするでしょうね、だってまあ変わってる、まあ一応ね、変わってるんだから。変わってるし、はい、ブーツもらえたから嬉しいっていうのあるから、とりあえず保険は効いてる気がするんだけど。ああそうかそう、うん、そういうことで。今回はそういう動画でございます。なるほど、ね、最後までご覧いただければと思います。よろしくお願いします。行きましょう。じゃあお願いします。家族を迎えにお願いします。はい、終わりました。はい、藤原アンドです。はい、さあ今日なんですけども、はい、普段お疲れの嫁ランドにはいネトラバスティをプレゼントしたいと思います。よっしゃー、なんかわかんないけど嬉しい。ねあのさ、あのほらバリとかさ、うん、行くとほら向こうのエステ的なんで、ここのおでこに油ツーって垂らすやつあるやんか、あ上から、はいはいはい、あ見る見るよく寝転がって、うん、あら、はい、アーユルベーダ、うん、あれあれアーユルヴェーダっていうね。アーユルヴェーダっていう、あれアーユルヴェーダ言うね確か。アーユルヴェーダ、うん、何それ何それって言うねんあれな、うん、で今日のはネトラバスティやね。何語を喋ってんの。大全体どんなことするの。目のな、うん、この周りにメガネの形みたいにしてダム作んねん、うん、いわゆるあのもんじゃ作ってる最中みたいなさ、はいはいはい、ああいうダム作って、うん、そこにオイル入れんねん、うん、で目開けんねんその中で、へえ、っていうエステ修行じゃん。エステや、気持ちええねん。あ、気持ちいいんだ。そらそうやろ、そんな激痛のするもん誰が喜んでいくねん。へえ、だ普段目が疲れてるでしょ。ああそうなんですね。でもパパのが疲れてんじゃないの、老眼始まってるもん。いや俺も疲れてる、じゃあ降りてくれる。私降りなきゃいけない。嫁ランドを癒そう思って、ありがとう。前のあの美容針の回あったじゃないですか。あ最高だった、もう一回行きたい。そうでしょ、うん、ああいう回ですよ今日は。嫁ランドありがとうございます。いいですね、癒そうという回でございます。チビランの手の中の血が見えるって言ってます、はい、怖いです。サングラスで見える。怖いです。サングラスでチビランドの手の中の血が見えるの怖いです。ちょっと鬼滅の刃のおかげで血とか言うようになっちゃった。怖いです、うん、バッケツ。何その言い方。言うやんそれ。言ってみて。じゃあどうやって言うの。どうやって本当は何。バッケツ、バッケツ。おお、すげえ。一緒じゃんパパと。違うよね。血気術、バッケツ、ほら一緒やん。急にこの家族鬼滅大好きになってる。どうしたのこの家族は。キーランドはハマると親もハマる。ということで、はい、ネトラバスティやっていただけるお店にやってまいりました。はい、よろしくお願いします。ミノキハウス道玄坂店さんでございます。はい、ありがとうございます。よろしくお願いします。お名前は。あ、私もミノキハウスの社長の奥山です。よろしくお願いします。とてもとても社長ですか。はい、とても偉い方させていただいております。ありがとうございます。よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。はい、じゃあ早速やっていただきましょう。はい、お願いします。ご案内します。はい、こちらのお部屋ですね。はい、よろしくお願いします。おそれではこちらで仰向けになっていただいて、はい、施術をさせていただきます。はい、わかりました。こっちですね。なんかこの多分パーカーが出てます。一旦こちらで仰向けになって寝ていただいて、ほんとこういうさ、うん、こう美容にちょっとどうこうするのさ、うん、美容針以来じゃない。うん、去年の何にもいけてない去年の夏、うん、すごい疲れてると思うんで、はい、もう油まみれにしてやってる。視力があまり良くないので、はい、余計疲れるかもしれないですね。あ、そうなんですね、うん、
あとこうね、ちょっと気に入らないことがあるとこうグッとこう睨んでそれパパでしょ。いつも眉間にシワ寄せながら運転してる子。それではホットタオルいきます。ちょっと口元にされちゃいますね。眼球をきれいにするみたいなことの理論なんですか。あ、はい、このオイル自体が結構目を使いすぎると、はい、結構こう熱、目が熱をすごく持ちやすいと言われているので、はい、その目の中をクールダウンというか調整させてあげるようなあのオイルの効果になってまして、はあ、これ終わったらもうバッチリ見えるようになるね。でもね、視力が悪いということなので、ね、結構でもすっきりするとそうね。かなり寝た？早いな。早いよ。でも結構かなり硬いですね。普通にマッサージしたくなりますね。しちゃおいしい。まあ、多分これからまた1年いかないと思うんで。ああ。やってほしい。こういう企画いっぱいやりましょうじゃあ。そうですね。嫁を癒す企画ね。そうですね。視聴者さんが求めてますもんね。そういうね。じゃあ一旦クレンジングですね。眉周りと目周りだけちょっと軽く使っていきます。目玉にオイル入れるので、うん、やっぱりこうお化粧の残りとか、うん、なんか結構あると染みてしまう可能性もあるので。はい、そうなんです、さっきからね。これはギーです。オイルですか。オイルです。はい、を湯煎してるってことですか。そうです、温めてます。あ、温めてます。はい、そうそうそう、職業から嫌な予感しかしない、ね、なんでですか。油温めたのかけられるみたいな、熱々みたいな、そんなそういう映画言い方やかけられる欲しいものなんか出てきた。それなんですか。こちらが、目の周りに作っていく土手ですね。あ、はい、はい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 。そんな本当焼く前のピザ生地みたいな。はい、そうなんです。では乗せていきます。はい、お願いします。なんかすごいね、これ寝っ転がってるだけでも背中があったかくてもう眠たくなってくる。あ、そうだね。あ、本当だ、パンみたいな匂いする。はい、ちょっと土手を作っていきます。ですね、あの日韓ワールドカップの時の宮本選手みたいなことですね。何年前です。2002年ですね。あの皆さんも記憶に新しいね。わかりました、ね、はい、バットマンって言われてやってましたね。それですね。それの白ですね。白ですか。これって技術的にはどこの国の技術なんですか。こちらはインド。あ、インド。はい、この今から使うギーというあのバターも、はい、あの向こうの方から取り寄せているようなもので、食用だけどやっぱ純度が結構高いものじゃないと目に入れるとちょっと染みてしまうので。これじゃあ結構土手作る技術間違えたらこぼれてくるってことですよね。そうですね。そのどれぐらいでマスターできますか。土手5年みたいな話。でもやっぱ大体2年以上セラピストされた下がやっぱりそうですね、はい、施術かかるんですか。結構これは何でしょう、日常的に向こうの方ではあんまりもちろんそうですよね、やらないので。やらないですよ、はい、本当になんかもう普段からアーユルヴェーダの施術とか健康法やってる方でちょっと治療みたいな形でちょっとこう溜め込むっていう施術になるので。そっか。はい、でも芸能人の方とかテレビとか映られる方とかは結構ネトラバシティすると白目がすごく綺麗になるっていうところで受けられる方とかもいいですね。撮影前とかにご希望される方とかいらっしゃる。なるほど、はい、最初の白目取っとかないでよかった、ね、あ、そうですね、結構取られる。あ、そんなに比較今からこの状態で白目取れる。白目がそんなに変わるのかしら。なんかでもなんかビフォーアフターで確かに撮ってますね。あ、本当に。はい、今も全然間に合う。こっちも開けます。両方のレンズ見てください。見てるよ。いや、じゃ右は向こうのレンズ見てる。何それ難しいよ。難しいよ。では片目ずつオイルを入れていきますので、一旦目は閉じたままで、はい、目尻に少し流しますね。はい、はい、
このままオイル目を閉じたままで一旦入れていきます。はい。あったかい。大丈夫でしょうか。大丈夫です。はい。なんかちょっとだけ甘い香りがする。そうですね。そしたらゆっくり目を開けていただいて。はい。バッチリで初め瞬きを10回します。そうそうそう。1、2、オイルについてる。3、4、7、8、9、10。痛くないよ全然。そう。ガッツリ入ったんですよ。でもね見えてはない。見えてない。見えない。見えない。なんかね万華鏡を見てるみたい。こっちは目玉見えます。めちゃくちゃ見えてるように感じるけど、感じるけど。じゃあ右見てください。上向きます、左向きます、下向きます。そのまま一周ゆっくりぐるーっと回ってください。怖っ、なんか見上げてます。すごいですね。なんかこうやって一周回すとか意識してやったことないから、うん、難しいね。なんか回ってんのかどうか分かんない、ね、目玉。目を大きく開けてください。はい、それでは反対回しです。左向きます、下向きます。リラックスされていてください。それでは右側向きます。さっきより、はい、天井が見えてる。はっきりと。あとパパのシルエットがここにいる？うん、いるいるいる。シルエットだけ。でもシルエットだけなんだ。シルエットだけ。シルエットだけなんだ。わからないよね、やっぱり。まだクリア。もう一回ですね、じゃあクリアになる。でも結構本当かなり綺麗、綺麗ですね。あ、綺麗になりやすい方。はい。でも結構お疲れはもう今施術しながら首が硬いなっていう感じがすごい強いですね。目の疲れからも来てる。肩こりえぐいんでね。そうですよね。はい、目開けてください。目ゆっくり閉じてください。もうちょっとまばたき5回だけします。はい、目を閉じていただいて閉じてください。閉じてください。閉じます。またねじりからいきますね。すごく近くでちびらんなんか見てる。取っていきますね。取っていきます、はい、最後これ目は洗ったりするの？目は、いや、洗わないです。これのまま帰るんですか？このまま、はい、ちょっとこう軽くお顔周りのマッサージされる方もいますし、うん、あとはこう頭周り、ヘッドスパ、うんうん、マッサージやられる方います。このままの油を結構使います。たまんないね、それは。はい、こちらです。あれですか？終了ですか？はい、終了。おー、どうでしたか？気持ちよかった。見えてます？視界はクリア。なんかね、うん、光がパッと当たってるみたいな、あ、明るくなった、うん、あ、確かに、うん、あ、なんか、ね、確かにすっきりするかも。すっきり見える。霞んでる感じが、うん、なくなるかもしれない。すっきり見えてます？さっきと来た時と全然違う。周りを見て見て見て、うん、周りを見渡して、うん、どう？綺麗でしょ？いろいろ見てみよう。もう周りが綺麗に見えてるでしょ。そんなに？そんなに変わるか？変わってるか？見えなかったものが見えてきたりさ。何それ、どこで見えなかったものが見えてきたり。見えない、こんなだったかみたいな。見えなかった、新世界だなみたいな。見えなかったものは見えないんですよ。すごい効果だね。見えなかったものが見えてきたりする。気持ちよかった。あと3時間ぐらい座りたい、ここに。そうね。あ、なにこれ。どうした？なにこれ。何
何何どうした？何これ？どうした？どうしたの？どうした？花瓶に刺さってる花にしか俺たちには見えないけど。何これ？え？目悪くなったの逆に私。俺には。あれマルセロのブーツあるやん。え？何これ？何これ？ねどうして？いやじゃん。嬉しい。誕生日おめでとうございます。え？あやだ。何この花は？この花はどうして入れるのよこれ？これ。ほらだって。めでたいですから。普通に渡してもね普通に渡せよ楽しくないからちょっと見せてくださいこれえ嬉しい欲しかったやつこれ本物でしょこれやったやっぱ視界がクリアになったからなったあだからなんかチビランドがなんか言ってたんだそうチビランドが一回はっきりこれ誰のブーツってちっちゃい子です言ったからもうこれ誰のなんかブーツっては聞こえなかったこれ誰のって言ってましたね嬉しいということでこのサプライズをするためにすいません協力してにもご協力いただきましたえ嬉しいやったえちょっとやだなんか葉っぱ入ってんだけどいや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 よかったよかった新品なのに中古みたいになってるいやいやいやなってないなってない嬉しい綺麗綺麗かっこいいかっこいい背中いいよこれはすごいねママって足大きいでしょということで誕生日おめでとうございますおめでとうございますすいませんこんなせんよ嫁ランドはいはい実はモロさんからもプレゼントえモロさんからもはいえぇモロさんおめでとうございます誕生日なんか毎年すいませんありがとうございます私はモロさんの誕生日を知らないのいいんですいいんです開けてごらん男の誕生日なんかいいんです開けてみてはいモロさん、またエコバッグ。モロさん毎年エコバッグくれる。あ、でも可愛い。ちょうどいいサイズ。前くれたのよりちょっと大きくなった。じゃあ来年はまたもっと大きいやつ。ありがとうございます。ありがとうございます。可愛いね、可愛いね、可愛いね。